夏ですよ。押していこうかなと思って。歩道、あ、うんこあるよ。電熱ベストは未だに届きません。はい。そう風強い。ごちそうさまでした。今日はあれやね、密を避けてダーツ行こうかと。ダーツですよ。はい。初ダーツ、初ダーツやね。おっととはやめてよ。おっととはお菓子だけにするとね。おっとと美味しいよね、あれね。美味しいね。美味しいね。中空洞やけど、あれ詰まったらダメやろね、中が。中パンパンに詰まっとったら硬いばっかりや。そうそう、中がスカスカがいいやろね。よう考えとうよね。ああ、バーバの脳みそぐらいスカスカ。スカスカ。失礼な。ねえ、スペースワールドなくなってんのね。なんか後に商業施設ができるんやろ。あ、そうなん。イオン。へえ。わからん。気をつけてよ。風が強かった今。強いよ、気をつけて。踏ん張っとってよ。今風に煽られた。煽られたね。今怖かったわ。いや、突風に煽られた今。とりあえず両足つく感じの方がいいかから、前ブレーキに行って。そうやね。危ないよ。怖いね、ちょっと今日は。怖いよ。止まっとる時ほど怖いことない。ほんで横にビル風が吹いたりね、隙間で。今びっくりした。俺がびっくりしたわ。もうこの時期に怪我はやめてよ。はい。医療崩壊招いてますから。はい。医療従事者を苦しめる行為だけはやめとかなな。はい。コロナ患者さん優先やからね。骨折ったら自力で治してください。すりむいたら自力でバンドエイドで治してください。自分の治癒力にかけます。もうそれでお願いしますよ。治癒力使いような怪我はやめてください。ちょっと本当風が強いから本当ね。そうやね、両足で踏ん張っとかないけんね。この花お菓子いけるかな。風強いけど。風強いけど。回ろうか。回ろうか。でもこんな風強いのにね。あれ怖いわ。やめよう。この穴ほわしやめて、もうまっすぐ行って、住吉の方から回っていこうか。急遽予定変更。ちょっと少し遠回りやけどね。風強い。株はふわふわ持っていかれる。そう、持っていかれるわ。踏ん張っとこ。踏ん張っとってよ。踏ん張っとかんば。これあれやない、高速道路走ってるぐらい風切り音入ってるやろね。真っ白目見えてきたね。あ、本当や、見えてきた。綺麗やな。ねえ、綺麗やね。まさかこれがゴミ焼却施設とは思わんわね。でも思い出す、これ見て初めてほら大阪来た時に、あ、ユニバーサル・スタジオ・ジャパンって川向こうとこっちにあるんやと思ったからね。風強いわ。天気がそれほどさっぱりせんようになってきたわ。大きにアリーナ。前島。前島。なんて言うんだろう今。トス。ここは前島ですよ。その歩道を押していこうと思って。変わろうか。はい。通れん。通れん。
さあめっちゃ寒いけど、いやなんだこれ、今日はーじゃカップ麺のラーツまあこれ外で食べるカップ麺も美味しいかもね。ーん美味しいよ。じゃーん今日はおむすびも持ってきました。じゃじゃあバーバ特製おにぎり付きです。ーはいでも寒いです。3分ね。3分3分してる間に凍えて死にそうやけど。3分。さあそろそろ3分来たので、はいはいはい、これからカップ麺をいただきますよ。オンで、ああ美味しいのかしらもうこのカレーやから間違いないやろ。そうそう、あなた肉なんか肉だしなんとかな、うどん、まあ麺はどっちも変わらんけどね。よっしゃ、それではいただきます。いただきまーす。はい、美味しくいただきました。ごちそうさまでした。はい、ゴミはちゃんと入れて帰ってください。全部飲み干しましたなんか寒い。あったかいもん食ったけど熱々やなかったね。ちょっと寒かですよ。この花大橋渡れる。いけるやろ。これぐらい風がだいぶ収まってるからね。ああ、さあラーメン美味しかったねずるかったけど。ちょっとね、やっぱカップ麺はね、ちょっと左いる車の中見て。お、会釈したなんかこういうなんか冬の会釈した目と目があったっけ。いや向こうは分からんてあったかどうかあらヒットしてやったっけってあれバイク乗ってるやろ、知ってたかな。パン欲しがったんかなあら猫ちゃんおろして身軽になりましたな。え、黒猫ちゃんおろして身軽になりましたね。はい。今日はこの猫ちゃんお留守番です。お留守番させましたか。はい。信号一回待っていくよ。危ないけんね。うん。あ、カエルちゃんがバッグの一個上に乗っかってんね。寝てるやん。寝てるやん。最高やな。いつの間にそんなに寝たのそれ。え？最高やな。撮ってる？うん、撮ってる。寝てる。寝てる？寝心地がいいやろうな。それも足組んでるし。マジで？何それ、なんでそんなミラクルになったん？ミラクルや。カエルちゃんミラクル。おお、見てこれ。そうなんでおまけにうつ伏せってうつ伏せに寝てるミラクルやる。へえ、いいことあるんやな。いいことあるかね。あるよ。まあ安全運転で帰ろう。それもう無事で帰れたらいいことやわ。カエルちゃんのおかげや、無事帰るで。無事帰る。うん、今日はミラクル、いいことがあるよ